まあいいんじゃない？ね。で餃子が2回目餃子、うまそうに見えんけど、まあいいか。それ端に押しただけだよね。湯気がすごいんですけど。
ざんなりなお手を。じゃあおっさん焚き火と戯れる。ハエが飛んできたよ。もうまだ1分半。もう静止画になっとるやん。やめてママ枕はやめて、枕はやめて。